こんばんは、オールスターが始まるよっていう時に前半戦、ベイスターズと阪神が1位、同率1位なのかな、でその後追ってヤクルトが11ゲーム差、12ゲーム差、13ゲーム差続いて我々が32ゲーム差と、猛追しております。この猛追をいかに伸ばしていけるか。まあオールスターはもう誰も選ばれてないだろうから、ちょっと飛ばしますか。 100% 選ばれてない、多分 100% 誰も選ばれてない、誰も何も残していねえからね。さあ、7月、末トレードが成立するかどうか。成立しなかったのか。そういや、もう一回出してみるか。スタミナのあるピッチャーをちょっと、この寺島をぜひともうちに国吉と交代だ。これでいいだろう。え、どうだよ、これでいいだろう。ちょうど同じだよ、ちょうど同じだよ。じゃあペナントのグッズ買わなきゃな。なんかやっぱ喉があんま調子良くないですね。梅谷買おうかな。梅原買ってもしょうがねえな。てか買ってもしょうがねえな。飛ばすか。30。うむ。さあ、オールスター終わっても絶好調というところですな。誰か書いてみるか。あ、待つのがスランプだ。そういや。国吉。君に決めた。勝たせ君に決めた。佐賀さんがなんか 1.93 ってすごい安定してるんだよな。何なんだろう。梅原さんは相変わらず安定しません。欲しい石を下げよう。山中さん5、島袋さんは安定はしないけど、まあノリノリだから使っとくか。野次くん、せやかてがすごい頑張ってるな。せやかてがすごい頑張ってる。何なんだろう、どれで抑えてるんだろう、せやかては。一体どれで抑えれるんだろう、せやかではね。はい、はい、はい、絶好調。ああ、絶好調。はい、はい、はい。絶好調ですよ。引き続き絶好調です。どうしようかな。アイテム買ってみようかな。思い切って。アイテムじゃねえわ。アイテム買っちゃダメだ。ショップ、のじとか買ってみようかな、思い切ってな。思い切ってのじを買ってみるっていう、だいぶ思い切った作戦を立ててみよう。のじを買ってみよう。これで成功したらもう大成功。もうワンマン剤。ブリーフ侍。おい、ブリーフ侍に関してはもう意味がわからない。五感だけで言いました。ワンマン剤、ブリーフ侍っていう、もうブリーフ侍って何なんだ。自分で言ったけど一番わけやからな。さあ、どうしようかな。じゃあ、せっかくだし、野次を早速、先発起用してみよう。こうかな。やっぱ喉があんまり調子良くないな。どうしたもんかね。どうしようかな。古谷見とこうかな、一応。16本。打ってるね。見ないでいっか。これで。OK。さあ、野次先発。とりあえず1勝すればお金増えるからね。だから今日1勝できれば150キロ近い速球にサークルチェンジとシュートだっけ、スライダーとシンカーだっけ。多分サークルチェンジとシュートだった気がする。んサークルチェンジとスライダーか。そのレベル1ですかね。さあ52試合、今日は中継ぎが先発するというまさかの采配ですけども、抑えていきましょう。まあ、一番勝率高いのが多分ヤクルトだろうからな、相手。あら、お、買ってくれ。おーし、おーし。これで勝ちが野次につけば、つくだろ、多分。おーし、ついた。これでお金増えたろ、多分。これでお金が増えたはず。おーし、これはなかなかでかい采配。さあ、ヤクルト。2戦目か。水尾くん行ってみようかな。うん、これでいきましょう。見ない、高速試合にすればよかったな。出番プレイじゃねえな、これ。高速試合だわ。ちょっとなんか昨日調子乗って BF の生配信みたいなやつやったら喉痛めちゃった。やっぱちゃんと利用した方がいいですね。だからこの動画もちょっとだけ撮って終わろう。うん。あら、
接戦接戦、うん、接戦でしたね。山中さんがちゃんと投げてるな、古巣相手に。よし、松野がコントロール C になった。松野君絶不調だけど、あれだね、絶不調だけども能力値上がってくね。上がってくんだね。砂川さんを使わなきゃな。即戦力だからな、言ってもな、砂川さん。砂川さんを使おう。水岡頑張って抑えたんだね。どこと変えようかな。片瀬かな。砂川さんを使うべきだと俺は思うんだ。思うんだ。かまち一回下がろう。勇気の決断。よし、片瀬、あ、菅の相手か。でも砂川さんが言ってくれそうな気がする。あ、菅の相手に勝ったら儲けもん儲けもんですけどね。即戦力ルーキー砂川ここにありっていうのを見せれるけどな。さあ投げれるかな、砂川さん。ユータ一勝一敗、久々に一軍のチャンスが回ってきた感じ。おおお、これは大量援護。さあ抑えれるか砂川さん、これをいけるか。おお、やった、5回2失点。まあもうちょいイニング食ってほしかったけどね、もうちょっとイニング食ってほしかったですけど、まあ、菅の相手に勝ちがついたのはすごいラッキーですね。ラッキー、超ラッキー。よしよし、あ、終わった。あ、3日間か、失敗したね。野次君1勝してるから大丈夫だと思うんだけど、もう1勝させたいな。引き地か、野次君行かせるか。ここでまさかのこんな連投がさせられるとは思わなかっただろう。梅原さんが、あ、梅谷くんがやっぱりちょっと下がってきたな。でも古谷くんをここで使わないとな。正直多分これ以上の打率は見込めないだろう。うん、守備だけが評価されて生き残っている2人。とりあえずこれで、いやー、菅野相手に勝ったのはでかいね。阪神とベイスターズが1位か。だからそろそろ中日あたりを食わないとな。うん、先行1点。ああ、2点、押し取った、取ったぞ取ったぞ。おーし、おーし、無四球被安打6。野次さん2勝目じゃない、これはお金増えたべ。オッケー、聖火手がちゃんと抑えれるっていうのがいいね。聖火手がちゃんと抑えれる。一体なぜ聖火で抑えれるのか分かんないけど、抑えれる、ちゃんと。それがいいところ。どうしようかな、松野くんが調子良くなったな。うーん、使っていくべきなんだろうな。片瀬次第ですね、次の、次の片瀬次第。スキップ片瀬ゴー。うん、片瀬はダメだな、しばらく二軍だな。優勝の可能性ゼロっていう文字が見えた気がする。気がするだけかもしれない。もしかしたら優勝の可能性はまだ残ってるかもしれない。片瀬を下げよう。そうだな、そろそろ横須賀さんあたりか。うん、横須賀さんあたりにそろそろ先発を任せる。斎藤佑樹がいいか。中継ぎはほぼ全員5点台っていうのが何とも言えないな。横須賀さんだな、ここは。梅原もな、もうちょっとしっかりしてくれればいいんだけど。聖火手がすごい頑張ってる。聖火手の頑張りようが虚しいよ、俺は。佐賀さん、佐賀さんなんか抑えれんだよな。あ、そんな抑えてなかった。
いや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 、2勝したって。どういうこと？ちょ、パワープロスタッフ出せ。パワープロスタッフを。何を見てんだよ、奴ら。ふざけやがって。ふざけてるぜ。全くもってふざけてるぜ。のじの2勝してからのやつに関しては、ちょっと異議を唱えたいぐらいで、ちょっと腹が立つね。意味がわからないもんな。なんなんだぜ、ほんとに。なんなんだぜ。なんなんだぜ。わけわかんないぜ。さあ、どうしようかな。パワーかな。ちょっと、もう一回冷静に見直して、何がどう足りないか見ていこう。よっけん、どうしようかな。なんか覚えっかな。調子極端ちょっと嫌だな。ミート対応、慎重打法、チームプレー、強心丸。選球眼ついてんだっけ？あるな。選球眼ついて、慎重打法なら、ちょっと出塁率見込めると思うんだよな。いや、カンバラさんもなんかこう、何にしようかな。なんか覚えさせてよな、カンバラさん。カンバラさん、なんか、カンバラさんこそ選球眼だな。やっぱクロード好みする選手だから。クロード好みする選手でやってほしいよね。いつまでも。いつまでもそれでやってほしい。どうしようかな。もう何覚えてもって話だな。まあ、バントぐらいは覚えてほしいな、でもな。あとは？あとは特に何もなしかな。梅原さんをなんかこう、なんで彼はこんなにも活躍できないのかっていうぐらい活躍できないからな。親のなんか、仇とばかりに何も活躍しないからな。どうしようかな。タイピンチ、キレ。タイピンチだな。タイピンチ。ひきちくんはなんか、いいね。相変わらずいいよ、ひきちくんは。おじさんも請求上がんねえのかな、これ。ってなるともう何も上がんねえんだけど。特能ぐらいしかないですよ。特能ぐらいしかないですけど、どうしたらいいですか？変化球が何一つ上がらないっていうのが、ちょっと気味が悪いけどな。何一つ変化球を覚える気がないのか、それとも上がらないのか。せいやかてに何か覚えさせるか。せいやかて、キレ丸なんか覚えたらいいんじゃない。もうキレとかうんぬんの話じゃないか。でもこれ。まあ覚えないよ、覚えた方がいいからな。とりあえずこんな感じか。チャラさんはこれもう何も覚えないかな。下木さんも怪我してんのか、そういや。残り95日。なかなか長い。長いね、やっぱり。95日は長いね、やっぱりね。95日どころか、かなりの日数、休んでたんでね。500日ぐらい。まあ、うちは500日超えてからようやく怪我って言われてるんでね。500日超えないとやっぱりもう、怪我じゃないですから。さあ、負けるね。かさむね、負けがね。でもお金も増えないからな。グッズ開発しましょうなんか誰も言ってこないから。シーズン終了か。ってなるとシーズン終了。なんだろう。ピッチャーなのかな。ピッチャーなのかしら。取られてはいるけどね。確かに点は。そうだね。ピッチャーですな。ピッチャーですわ。深町、道原。まず、もうこれ育成だ、もう。育成だ。結構育成してるな、でも。結構若いやつしかいなかった。結構若いやつしかいないっていう。もうプロ年数3年目以下ぐらいしかいないっていうのはね、うちのいいところ。
せいやかてがすごい頑張ってるな。せいやかて新人王取れんじゃないかってぐらい頑張ってるな。欲求2割2分3厘。あら。選球眼慎重打法はいいね、でもね。古谷さん、強振対応がまだつかないか。添田さん3割。おお。なんだかんだここに来ての3割ね。なんだろうね。梅谷さんもなんか調子悪いね、やっぱりね。つってもまだまだ3年目なんですけどね。野手こんな少なかったっけ、うち。お金こんななかったっけ、まず。まあ、FA の倉本さんがあったからな。倉本が1週間の怪我。V 上だ、V 上だ。なんだろう。誰か覚醒するしかもう再浮上の道がない。覚醒してくれ。誰か。誰でもいい。バレンティン以外なら誰でもいい。バレンティンに今覚醒されてもマジで腹立つだけやから。覚醒せずか。一人ぐらいしてくれてもいいのにな。今年は誰も覚醒せずか。悲しいな。日本シリーズ中に覚醒しないかな。今だって言って。お前なぜシーズン中に開幕、覚醒しないって怒られそうだけど。今だって言って、日本シリーズ中に突然覚醒しないかな。負けましたね。60ゲーム差はつかなくなったけども、そろそろ40ゲーム差以内に配置したいな。ちゃんと、あ、主役は対談した。ちゃんとビリー取りたい。もう、あ、ビリだったなって感じ。ギリギリビリだったなぐらいがいいね。中谷さん、3割5分8厘。ここ見てもしょうがねえんだ。うちチーム見なきゃ。怪我情報。お、下木さんが残り9日。長かったぜ。打率3割が、あ、添田さんギリいかなかったか。そっか。ギリギリいかなかったか。1人か。でも、ってなると FA 移籍は完全に得したよね、俺らね。古谷さん、20本。ちょうど予言してた通り、ちょうど20本ぐらいですね。うん、ちょうど20本ぐらいでした。得点圏打率は2割と相変わらずの低さね。エラー板谷君の15個。まあまあ大卒ルーキーだからな、しゃねっか。リオッキンが9個と。ゴールデングラブ行かねえかな、行ってほしいけどな。ゴールデングラブなんだかんだ60打点はしてるからね。うん、大室さんもめっちゃ盗塁仕掛けられてるね。てかあれか、単純にキャッチャーずっと一人でやってるからか。で、結構阻止してるんだね。小林すげえな。まず盗塁を全く加速されないな。いや、いかにうちの人が舐められてるかだよ。いかに大室さんが舐められてるかですよ。ダントツだもの、大室さん。いかに舐められてるか。でも一番阻止してるからな。舐められてんな。年間表彰式。まあ、せやかての新人王があるかないかぐらいですかね。下木さんおめでとう。せやかてがあるかないかぐらいじゃない。お、倉本さんサード。ベストナイン。お、ゴールデングラブ。古谷、お、ゴールデングラブ。やった。新人王痛い。あ、そうか、痛いもいるんです。僕、新人か。やった。今年は3人も。OK です。てか7年しかやってないんだわ。俺もう15年ぐらいやってる気持ちでは。7年か。じゃあ全然だわ。全然ですわ、まだまだ。まだまだわ。収支報告。15万じゃできませんよ。監督のお金をちょっと一回、がっつり減らしたい。4000万はちょっとでかいかな。ちょっと長期制限やっちゃったからな。一回ちょっと変えるか。一回ちょっと変えましょう。向山さんには辛い思いをさせたね。向山さんには辛い思いをさせた。監督はちょっと一旦、これ植木ってなってるけど、後で顔変えます。後で顔とか変えて、ああ、その人が監督就任したんだみたいな、そういうドキドキ感をちょっと見せたいですね。コーチも、まあ、言ってもまだ3年と1年だからな。スカウトもこれでいくか。これでいこう。よし、じゃあもうね、財政破綻してますけど、ティモンマジックやりまーす。どうにか金は作れました。いや、
鼻水を思いっきりふわっと飛んだら、ものすごい、ものすごい量の、鼻水が出ました。村田さんを監督にしたんですけども、後で名前は変えます。村田さんを監督にすると4000万円だったんで、さっきより安くなりました。さあ、ドラフトに行きますか。どうする？ドラフトはドラフトでまた別のパートで見たいよね。うん。じゃあ、8年目に参ります。さあ、一体どんな新人が入団してくるのか、乞うご期待。それではまた次回お楽しみに。さよなら、さよなら、さよなら。